はい、今日は新潟のイベントに来ております。一応早食い大食いの企画をやってまして、一応ねマックさんと対決をさせていただきます。今回のイベント説明。新潟で行われた大食い早食いイベント、1回戦は1キロカレーの早食い、 20g 残すたびに2秒のペナルティ。2回戦目はコロッケとお米、厚め汁、合計3キロあるコロッケ定食の早食い。本気の早食いのため閲覧注意、でも絶対興奮する大会になったから見てほしいな。そういう行列とかありませんし、お願いします。食べ方とかね、そういうのも硬いんですよね、今回のカレー硬いんですよ、カッチコチなんですよ。サラサラではございません、カッチコチでございます。はい、それではいきます。早食いカレー早食い第3回戦スタート。5秒前、4、3、2、1、スタートです。さあ、待った待った、さあスプーンが待っている。ガンガンいってる、ガンガンいってる。あ、早い早い、みんな早い、みんな早い。おい、庭の奥めっちゃ早い、庭の奥めっちゃ早い。さあ、ラスから洗いも早い、ラスから洗いも早い。はい、マックさんの誤算半分以上いってますね。マックス半分、マックス半分。ラスからさんも半分以上いってます。うわ、ラスからさんも3分の1です。3分の2いってます、3分の2。早い早い。さあ、マックさんがもうちょっとで終わります。すごいぞ、すごいぞ、すごいぞ。マックスがもうちょっとで終わる。さあ、まだ残り30秒。30秒経過、30秒経過。いけるか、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 いけ、いけ、いけ。さあ、どっちが、どっちが、どっちが、あってやった、あって、あの人が先に上げた。はい、マックス行ってあげた。素晴らしい、こんな、こんなの世界。はい、それでは、参りましょう。そうですね、自分様主催のこの選手初優秀大食いイベント、ラストの企画になるのかな、はい、大食い大会、それでは開始まで10秒前から10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、スタート。マンタさんはキャベツとコロッケを合わせながら合わせるし、先に川崎選手は、キャベツにソースをかけて、大越ちゃんもソースをぶっかけてますね。すごい。ガルさんはあれですね、コロッケとご飯をいって感じで、ご飯もいってますね。キャベツ食べるってなかなか見ますね、なかなか見ますですよ。安藤選手はコロッケにソースをかけて、コロッケとご飯ですね。ニワロックさんも笑っていい。マックさんは、あ、キャベツが増えてますね、やっぱ。キャベツが多い、多すぎる。キャベツが多すぎると本気でいきます。情報によると、はい、キャベツが一番食べにくい。あ、そうなんですね。だから先に処理すると。作戦ですね。そして、ニワケンさんはもうご飯からもう。なんかコロッケのスープですね。コロッケのスープがあるんですね。コロッケのスープ。で、山上選手はもう、あるんですね。早食いの神さんね、山崎選手はコロッケとご飯ですね。で、あ、ラスカル、早食い選手はあるけど、キャベツから言ってますよ。やっぱなんかそういう大食いのなんか食べ方あるんですよね、食べ方。そして、亀山先生、お兄さんは食事をしておりますこれ、一つで食べてた。すごい、やっぱ早く飲み込みの声が強いんでね。なるほど、コロッケ一つ飲んでたんですよ、一つで食って。うわ、すげえな。コロッケ一つあれなんですよ、食い方がゆで卵、そうですね、丸飲みするんですよ。丸飲みしますね。ゆで卵を丸飲みして、その動画に上げてるんですけど、でこのゆで卵が味付け卵をゆで丸飲みするんですけど、丸飲みするのは味付け卵じゃなくていいんじゃないかって思ったんですね。すごい、あ、でも結構減ってますよ、これ半分ぐらい。すごい。清瀬選手は食事をしております。マックさんがもうキャベツ終わってます、ね、おすごい、マックス、ありがとう。さあ、マックスが黄色い線が飛んでる。いやいや、おしんちゃんももうキャベツ終わってます。おしんちゃんキャベツ終わってます。キャベツ終わってる。キャベツですね、やっぱ問題は。あ、ラスカルさんもやってます。もうキャベツ終わってますと。さあ、どの作戦が一番早いのか。
さあ現状で2分、もうちょっとで、まあ、2分半ですよ。2分半ですね。さあしかもね、この早く食べるとか多く食べるのはどっちかというか、この人たちも得意なんですけど、一定感の中でね、食べるっていうのも多分相当初めてですから、ここら辺も難しいんじゃないかなと。で、水の量が増えれば増えるほど、こんだけ容量も増えますよね。さあ、いけるか。いや、おそらくね、マックス選手はね、はい、スライダーで多分一番目指してるので、目指してるので、ね、はい、そうですね。そこを、ここは絶対に譲れないはずだ、はい。それを誰か超えてほしい。いや、ね、マンチョさんもすっげえ勢いで食ってるんですよ。マンチョさんすげえ勢いで食ってるんですよ。すごい。キャベツ、水をポコッと使いながら、いい勢いマンチョさん。マンチョさんね、早食いで、ちょっと結果が起こらなかったら、大食いで食べてみよう。マジさんあると YouTuber で大食いで大食いを食べるって昔なんか終わりに目指してたんだけど、一発ギャグかなんか動画を上げる、食べてたりする。今進んでいけないなんでやってほしい。そうですね。でもね、その一発ギャグの動画最近削るから、多分あんまり好評だった。さあ、川崎さん、川崎さん本当にマイペースな大食いで肩なんて考えないですね。はいはい、はい、なんかありましたか。おっと、このコロッケが残り1個。何だよ、何だよ、何すか、あのコロッケ1個、キャベツもうちょっと。これが大食い、これが日本代表。おっと、これはちょっと、ちょっと、マジか、マジか。いや、あと、マックス、この、あと5個ですね。ラスカル、あれ、終わりっぽいリードですよ、これ完全に。ラスカル、はい、これ完全にラックスで無事行きましたね、これ。はい、大川終わりました。大川、はい、ただいまの記録、今ゴールになってますね。4分半だ、これ。さあ、さあ、それを見て、手が止まってるんですよ。大丈夫ですか。あと選手ですよ。あ、すみません。じゃあ、競技中ですかね。さあ、マックスの力が全員を押し合ってます。いや、神山先生も早いじゃないですか。あとラスト、コロッケ3つですよ、ね、キャベツがきついと思う。あなたも残るじゃん。さあ、ラスカル、荒い、汁だけいく。先に汁とご飯を入れて、うわ、基礎口の量が半分ない。さあ、先に汁とそうなんですね。先に汁とか作戦ですね。アスレチューの中身を食べる。ちょっと待って、うわっ、うわっ、ご飯ある。なる、なる、なる、終わるぞ、ご飯終わるぞ、ご飯終わった、ご飯終わるぞ。で、ラストはアスレチューの具だけです。すごい、コメント一つのところちょっとタイマーとか、すいません、よろしくお願いします。はい、俺、マックスさんの負けも見たことないんだけど。で、マックスさんにちょっと、この上位、こっちまさかの、マックス、チーム E、マックス、頑張れ。さあ、皆さん、マックス選手、全員お願いします。さあ、まだ、マックス、ロックタッグまで、ロックタッグまでよ。3秒、3秒、ロックタッグまで。まだ、普通のお店だったら、はい、注文、終わりだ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 、ちょっと待って、終わりだ。後ろからなんか全部食べて、はい、終わりだ。ちょっとおかわりが時間かかっちゃったんで、ちょっと本気で僕も食べます。手伝ってます。いいね、いいね。これ揚げたてきつい。熱々。ほら、熱いでしょ。揚げたてにも飲めない、これ。次は大瀬さんとマックスさんです。で、多分恐らくですけど、ラスカルさんも食べます。白身、あ、白身、白身くんも、白身くんも食べます。とりあえず今、3つください、3つ、はい、おっと、ラスカルさんは食べますよね、どうせ。これいきなり30分一等勝負が無制限みたいな形になりますね。ラスカルさんどうですか、無制限一等勝負です、これ。こっちの方でおかわり、あ、おかわり、ラスカル、おかわり、ラスカル。そうですね、僕はちょっと時間がないんですよ、だって長いのなんで、ちょっと待って、まあ、秒数以内に食べれないとかありますから。そんなものはね、言い訳ですよ。
時間ない、食いますか、早く持ってください、行きますよ。パーキューで歩いてどうまでめちゃ優しい、なんか待って、すてきや、今、鬼と渡します。鬼と渡したの、ラスカル君のこと前より煽りたいんですけど、ラスカル君が来れてない時間めっちゃあるから、もう煽りようがなくて、ロッチが入ったなんか、すごい言い訳してますけど、全部逃げ腰ですねいいですね、いいですね。あと3つの回を、ありがとうございます。アメ横のおかしいのはありです。あの食い方、踊りですね。出て、ラスカが横にいたんですね。皆さん、淡々とトンカツとか食べてますけど、フライをいっぱい食べていくと、喉がすごい切れてくるんですね。はい、血だれがつくんです。なるほどね。それももう我慢して飲み込みました。なるほど、すごい。さあ、気を下げて。切ない顔して僕は今合図を送りに行ったんですが、口が痛いなって、あ、翌日か、あ、残り5分です。そうなんですよね。僕は食べません。僕は食べなかったですね。アイスリーさあ、山上さんも、まあね、今お子さん見てますから、落ち着いてもらえて、ゆっくりしよう。頑張れ。すごいですね。キャベツなしなかなかないんですけど、ね、全然甘ないんですけど、到着した、到着、まず騒ぎ。さあお前、さあ、キャベツなしでございます。とんかつのみ、どんだけ食うだろう。本人ってさ、マジで食うのかな。それでも食べちゃうな、あなたら。熱い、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 熱い。さあ残り3分59秒。さあよく行った、よく行った。さあ頑張れ、マイちゃん、もうちょっとだ。マイちゃん、もうちょっと。さあマイちゃんさんね、今日もね、体調悪いから。ほんとですか、体調悪いから。好きって感じ、一応好きですよ。揚げ物がなくなる。ほんとに、残り3分半。サノッチさん、はいはい、揚げ物なくなります。ラスカル、ラスカルなくなる、なくなる、トンカツがなくなる。あれ結構多分1キロぐらいありますよ。そうですね、1キロ、テレビですよ、やばい。おかわりが1キロ、何か1個かな。おかわりってシステムは3キロって走ってる。結果5キロ、5キロでいきましょう。誰も食えなくなっちゃう。マンジさん、3分、ラブ来た、やめ、来てぞ。せっかくそこまで行ったらね、クリアしてほしい。さあ、時間早めに考えて、落ち着いて、ゆっくりゆっくり、行こうぜ、行こうぜ。さあ、安藤さんがもう、もう2杯目行ってますか、バッグさん。宣伝してきます。さあ、時間早めに行ってます。お食事中すみませんでした。はい、お食事中すみませんでした。さあ、山上さんの残りコロッケ3つになってるんですけど、はい、ここが今一番強い方ですね。あ、そう、いいな。これが一回ないんですよね。ちょっといけないですよ。目の前にある若い子の経験があるんで、目の前にあると動かないんですよ。遠くを見始めたら終わりに出てきますね。そうですね。あ、遠くを見てるから。
ちょっと待って、ポーズしてやるんだよ。あ、そうだよ。もう来ますよ、もう来ますよ。もう来ますよ、もう来ますよ。さあ、ラスカルからヤバーキャベツ。3キロ6分。
あの今日こういった、まあ、チケットが出されたのは、まあ、もちろん美味しいファンももちろんなんですけど、こうやって皆さん応援してくださったおかげで、まあ、あのいい記録を出すことができました。今年呼んでいただいてとても嬉しい場に参加していただいてですね、まあ、ちょっと今までその時この大先輩に、まあ、ずっと追っかけたものだったんですけれども、まあ、公演あったので、まあ、来年はこの上越の地でバックス大先輩に追っかけてもらえるように、来年も頑張りますのでよろしくお願いします。あのね、正直言っていいですか、あのね、今日は乾杯なんで何も言えない。この会は来年かーい。また上手かったと思います。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、一応まあ、来年もあるかどうかまだわからないですけども、はい、この6分、ラスカルさんの6分っていう記録は、あのそのまま継続して、来年持ち越しますんで、なるほど、皆さん、これを超えるような形で練習していただければと思います。大変なことだと思いますけどね。さて、この段取り上がってない、完食できなかった方、そしてできた方、また今すぐ皆さん、この登った土屋さんにも皆さん拍手をお願いします。ナンタさん、川崎さん、安藤さん、川崎さん、山崎さん、神山さん、今日からでございます。みんな頑張りました。皆さんありがとうございます。一応これでですね、早く国技大会の方を終了させていただきたいと思います。はい、皆さん楽しんでいただけたでしょうか。皆さんの多分一声でまたね、明日にいる代表者が少し来年もやろうあその分と言ってもらえると思いますんで、またぜひ来年もよろしくお願いします。ただ皆さんありがとうございました。